今日はですね、人気の少ないですねキャンプ場にね、こっそりとね来ております。人が少ないね、ほとんど人がいないところでね、ここでねひっそりとねソロキャンプをね楽しみたいと思います。こんだけあればね一晩ぐらいはね持つんじゃないかと思いますけどね。結構ね太いのもありましたね、燃えかすとかもね。米2合あるんで、米2合ねここで炊きます、水入れてね米を吸水させてきます。これでね着火剤ね、焚き火のね火起こしをねやりますね。ちょっと怠慢なんですけどももうこういうね簡単なね火起こしをねやってしまうとね、もうそればっかしになってしまいますね。バットの蓋がよく燃えるね。バットリットがよく燃えますね。もういっぱいあるんでね使いたい放題です。やっぱでも火があるとあったかくて、気持ちいいですね。いいよ。氷がたっぷりとね、この氷がたっぷり。これ初めて飲むんですけどね、これ自分で割ってやるやつはね。うわおおはい、いただきます。レモンが効いとるわいね。米を飯盒を火にかけますね。素手は熱いって。米が炊けたかどうかね、開けてみます。ええ塩梅になってるのこれ。この火の輻射熱があるとこへ置いてですね蒸らしてございます。もう夕方になってね腹が減ったんでね、よいしょ、ちっちゃ
油入れすぎた。でね、はい、豚肉をとりあえず炒めます。あんまりジュって言わんねこれ。ご飯が進む分キムチをね入れます。そうですね、豚キムです。ご飯つぎます。ちょっと固めだね。ちょっと固めです。うわ、いい匂い。豚キムを乗せてですね、で卵はい、出来上がりです。豚キムチ丼、豚キム丼ですね。これできました。はい、いただきます。おはようございます。7時過ぎに起きました。すがすがしい朝ですな。ホットケーキミックス。油をね引きます。しゃ、おおね、よし、できた。できたでしょ、多分。ね、粒あん買ってきました。粒あんをね、おーい、すごいなこれ。うんこみたいな粒あんですね。粒あんをたっぷりね、これをサンド。はい、できましたね。どら焼きできました。どら焼きと呼ばれるものかどうか分かりませんが、どら焼きできました。よし、いただきます。うまっ。
削るとねめっちゃいい匂いがするんですよね。熱い。管理人さんがね草刈りしてます。ブインブインビンビン、ね、音が聞こえるでしょうか。草刈り機のね管理人さんがね草刈ってます。ね、温度がすごい高いですね。これ熱い。はい、秘密のねキャンプ場からねとりあえずね家に帰ります。桜がねいい感じでしたね。